皆さんこんにちは、鈴木美優です。今日はじゃーん、ユニクロで買った春服を紹介したいと思います。ちなみに今回1万円で買い物したんですけど、なんと7着も購入できました。私はこう大学で通いになると私服が結構必要になってくるので、これだけでも1週間コーデとかできるぐらい着回しできるアイテムがたくさんあります。ということで、ぜひぜひ学生の皆さんに参考になればいいなと思います。レッツゴー。はい、ということで早速1着目なんですけど、じゃーん、もう着てます。コットンロングシャツテール T シャツで1500円でした。こういうね、私ずっとこういう白 T、 超シンプルな白 T が欲しくて、ここがこう、なんていうんだろう、ラウンド型になってて、でここにスリットが入ってるんですよ。だからこうなることでちょっとパンツが見えて足長効果にもなるし、こう私身長がね160センチしかないんですよ。長すぎる T シャツだとちょっとバランスが悪くなっちゃうので、ちょっとこういう抜け感があると私はすごい嬉しいなと思います。でこういうシンプルなデニムに合わせるときはこういう風にゴールドアクセを合わせるとちょっと大人っぽく着れます。でもやっぱりこの形が今すごい流行ってるので今年っぽいかなと思います。2着目はこちらです。ジャージーリラックスジャケットです。これは2990円でした。着るとこんな感じです。このミントグリーンがまず今年めちゃくちゃ流行ってるので、これは本当にデニムとかにも合わせやすいし、ロングスカートでも可愛いと思います。でこのままでもこうやって可愛いんですけど、肩を落として着るとこなれ感が出るかなと思います。こういう風に白 T に合わせてももちろん可愛いですし、まあワンピースとかロングスカートでも可愛いと思います。で私ユニクロの一番の推しポイントは、ボタンをこのなんていうんですか、服と同じ色にしてくれるところ。なんかここでベージュとか白とかでも可愛いんですけど、本当にシンプルでどんな服にも合わせやすい、このボタンのセンスというか、このボタンのシンプルさが私はすごい好きです。こうやってボタン閉めて肩落としてもまたちょっと違う雰囲気にもなると思います。でも開けて着るのが私は好きかな、こういう風に。続いて3着目はこちらです。レイヨンブラウス、なんと790円でした。安い。こんな感じで結構細身というか体にピタッと合った感じのシルエットなんですけど、このシャツがすっごい素材がいいんですよ。このなんかテロテロした感じ、こう地肌に触れてもすごい優しい感じがして、私はすごく好きです。でこれはなんかこうロングスカートとかに合わせてオフィスとか学生の方じゃなくても OL さんとかでも着れると思うんですけど、私はこういうスウェットにこう襟出しで着たいなと思って購入しました。こんな感じでこのなんかスウェットに合わせてあげるとカジュアルになりすぎず外しになる気がして、私はこういう風に着こなしたいなと思ってます。これこういう風にスウェットに合わせて着ると、下にチェックスカート履けばなんちゃって制服の子たちもなんか制服風に着れるかなと思いました。だからこれは学生の皆さんも着れるし OL さんも着れる万能な一枚だと思います。4着目はじゃーん、まさかの色違いです。気がつかず買っちゃったんですけど、なんかどっちも可愛いなと思って手にしたらまさかの色違いを買ってました。これはレイヨンブラウスで、こっちが1290円になってます。どっちも超可愛くないですか。なんか同じブラウスなのに全く印象が変わるので全く気がつかなかったです。はい、着た感じはこんな感じです。さっきは春をこうさりげなく取り入れてた感じなんですけど、これは逆にちょっと春の中でも大人っぽさというか、なんかこうくすんだブルーでレディーな感じになると思います。でこれ1枚でこうロングスカートに合わせたりしてももちろん可愛いんですけど、私はこういうニットベストを合わせて明るい色を合わせて春らしさを出しつつも、それで大人っぽさも残すっていう、着るとこんな感じ。え、この合わせ方可愛くない？とってもいい気がする。ザ・春っていうパステルカラーももちろん可愛いと思うんですけど、私は逆にこういうくすんだカラーを春に着る人ってちょっとおしゃれだなって思うので、なんかこうカップルでリンクコーデとかにも使えるかもしれないって思いました。お互いこう好きな色を選んで一緒のシャツ着て、女の子はスカートで合わせて男の子はパンツで合わせるとかめちゃくちゃいいと思います。5着目がこちらです。シアーバンドカラーシャツ、これなんといくらに見えますか。なんと790円です。なんでこれが790円なの。
めちゃくちゃ合わせやすいし、これユニクロ U なんですよ。結構流行りも取り入れつつシンプルで合わせやすいアイテムが多いので、もうこれすっごい嬉しかった。790円。そしてちなみに6品目がじゃじゃん、コットンキャンバススニーカーです。これもね、2990円だったのが990円だったんですよ。ベストだったりとか、ちょっとニットっぽいものに合わせても可愛いし、そしてこのスニーカー、ここが結構浅いのでソックスが結構ポイントになってくるかなと思います。ここの靴紐がここの素材と同じ色で、なんかこれだけでちょっと高見えしませんか。シアの素材なんですけど、私結構去年の夏になんかキャミソールにこうシアシャツを羽織ってちょっと女っぽいコーデにハマってたんですよ。だからこれはベストとかに合わせてもいいと思うんですけど、こうキャミソールにこう前を開けてこういう風に羽織っても可愛いかなと思います。ラスト7着目はこちらです。じゃーん、これはサテンドレープストレートパンツ1500円です。こちらは部屋着なんですけど、超柔らかいんですよ素材が。私さっきも言ったように結構素材重視というか肌触り重視なので、フリンジがついててこれもポイントになって可愛いなと思います。やっぱサテンだとちょっと高級感が出るというか、ユニクロでもちょっとこう高見えするかなと思います。私思ったんですけど、これなんか私服にも合わせられるんじゃないかなと思って、ここのフリンジの部分をちょっとこうやって隠せばワンチャンいけるんじゃないってキャッチコピーのとこにも家でも外でもって書いてあって、もしかしたら外でも履けるんじゃないかなって。私はここのゴムの部分とこのフリンジの部分を隠して外でも着ようと思ってます。今着てるのはさっき紹介した6着目なんですけど、こういうなんかシャツとかちょっとカッチリしたのに合わせると私服でも着れるかなと思います。はい、ということでユニクロの購入品紹介してみた、いかがだったでしょうか。1万円でこんなに買えるなんてすっごいお得だなと思います。でもやっぱりセールを上手に使うっていうことと、こう着回ししやすいアイテムをたくさん買うっていうことがユニクロでの購入のポイントかなと思います。ということで、この動画がいいなと思った方はグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。ということで、鈴木美優でした。バイバーイ。